マリオメーカーやっていきましょう。中までたっぷり、チェアです。よろしくお願いします。これはね、珍種新種のあれですね。さあ、どんなものが生み出されるのかな。まあ、新種であり珍種なんでしょうね、これがね。果たしてどういうものが作り上げられるのか楽しみですが、とりあえず乗ってっていいんでしょう。これさ、毎回こういう感じじゃん。お、いた。元がいたぞ。なるほどね。作り方はそういうことなんだね。この、レールをうまいこと使うんだな。これ自分でも作れそうだね。ちょっとなんかでやってみようかな。試しに。うわー、めっちゃ重なってんな。やべえな、これ。あ、なんか新しい丸々ができそうだね、これで。で、これさ、うまいこと踏んだらさ、これ上からこいつら踏んだらどうなるよ。これさ、今から来るさ、このさ、メット？このメット、あ、無理か。トゲが突き出てるから無理か。うまいことすれば足場になるんじゃねえかと思ったけど、そういうギミックは作れないだろうか。なんかできそうだよな、こいつ使って。すげえな、これな。丸々、新種の丸々ができましたね。すげえ。1アップの形も超綺麗。じゃあこれいっときますか。テレサ病でも回避がしたい。中二病でも恋がしたいだよね、これね。さあ行きましょう。これは入るんですね。でもって。さあ乗ったまま。え、ちげえ。俺ちゃんとタイトル読まない癖があるからな。ふかす境界線、キープダウンだね。下だね。あ、いいよ。行きましょう。よくね、テストの時とかもね、あれしてたわ。説明文、問題文読まなくてよくやらかしてたな、ポカ。それを思い出した、今。読まない癖があるんだよね。なんとなく、なんとかなんとかなっちゃうだろう、みたいなね。良くないゆとりの考え方がね、すごい起こしてるんだよね、俺ね。うーお。そうかわすのね。うわ、あ、まだ入んない、まだ入んな。すげえな。カオスすぎるだろう。おー、ゴール、お疲れ様でした。B、長押し半自動。そっか、B 押すから全自動ではないと。おー、すげえ。綺麗に乗ったな、今の。これはすごい。スターを1個も取らないのもまたビビるよな。すげえな。スター取らないのとバブルに当たんないのがすごくない？これ。これ作るの何時間かかってんのよ。まだゴールさせてくれない。うほほほほほほ。アタックチャンスって感じですね。すげえな、これ。これは半自動なんですね。シビアな。スピンジャンプ。スピンジャンプか。こんなもんでどうよ。うわ、ギリギリだな。ちょっといきなり一番最初ずらしてみたんだけど。いや、でもなんとかなってるから、これ正解ルートじゃありませんでした。速攻かけてみた。これでどうだ？また踏む。ここまでは一緒ですね。降ります。一緒ですね。一緒ですね。OK でーす。あ、怖えー。あ、怖えー。左に行かせる。ワンチャン耐えればあれもあったな。ゴール、あったね、これはね。あー、すげえ。かわして。もうそこゴールなんだよ。今ゴールできたよね。うわ、怖えー。落ちそう。その P のあれは何なのよ。おー、全部取る。おー、ゴールだ。花ちゃん階段だって。いいね。ランキング難しいの第2位のコースですけど。サムネ見る感じだとそんなに難しそうに見えなかったけど。なんかすげえことなってんな、おい。なんか取れたんだが。なんだなんだ。なんかあるんだが。赤コインが。あ、まあ、これでトゲに当たっちゃって死ぬってのはわかるわ。そういうことなのかな。ちょっと焦りすぎちゃってね。
お、これだけで十分インパクトあるだろ、サムネ分の。すげえな、これ。お、スピランですね。これやったことあるスピランじゃない？大丈夫？違う？あー、違うね。オッケー。じゃあ行きましょう。ヘイヘイ。あ、違えんだ。はい。あ、はい。うえ、ここ行けちゃう？こっちの、長えの。上のパックンは倒せない。はい。はい。オッケー。で、あー、スピンだけど、おお、意外と反応できた。オッケー。で、1、2の3ガリア。オッケー。ちょっと詰まったけど。はい、取りまして、はい、ガリガリ、ガリガリ、ジャンプして踏んで、右に行け。はい。はい。落ちてくんなよ。オッケー。ドアに入りまして、3秒、2秒、あ、死んだこれ。時間足りねえ。で、長えのジャンプし、え？前もーす。いきまーす。千の風に乗って思い出したら今の。昔の持ちネタだったわ。持ち歌じゃなくて、持ちネタだった。はい。はい、はい。危ねえ、今、トゲに刺されそうだった。お尻に刺されそうだった。オッケー。で、ドアル、ドアリーの、ドアルとか、ドワーフみたいな、なんか。はい、取ります。赤コイン、ガリガリ、ガリガリ、一緒に飛び、コイン取り、踏み、かわいそうに。完全に、完全に当て馬。当て馬？当て馬とは言わねえか。ほっ。よいしょ。ザキと全然違えな、時間が。死んだ時何が起きてたんだ。じゃあこれ。コイン取らない選手権。うわぁ。赤髪さんのコース以来だな、これ。右から、左から出てくるな、想像ついた。あ、じゃあ、ちょ、危ねえな、取りそうになった。どっから行けと？これは。あ、下だな。ここだな。うん。これもらいいの。取りいいの、取りいいの？あ、一応あれがありますね。土管の上には乗れる。いや、怖え。急に出てきそうじゃん。コインがブワーってさ。危ねえ、今コイン取りそうになった。多分、ヒップドロップしたら取っちゃうよね。よいしょ。いや、取った、マジか。なかなかやらしい世界だな、これな。これなかなかやらしいよな。ブロックの中にコインがあるかもしれないから、無駄にジャンプしないでいかないと。これなかなかやらしいよ。やらしい、やらしい。左折り、オッケー。どれがやばい？これだな？この下から来るやつだな。これ、これエロいな。このコインエロくね？ふぅ、オッケー。耐え切り、あ、まだった。大丈夫。ひー。最後の3枚取っちゃったけど、左上の表示は増えてないんで、オッケー。ちょっと長めの、普通なマリオなんじゃない？正統派マリオ。これはちょっと楽しみだね。参りましょう。おー、ここでビタミン B1 ゲット。これは大きいぞ。これなんか下にあんのか？ねえのか？生徒肌ね、作りがね。あー、ツタとかわかるわ。すげえわかるわ。お、ここでビタミン。ファイヤー。これファイヤーは何だったっけ？ビタミン B2 だっけ？お、なんか自分で言っててよくわかんなくなるな。いろいろ言いすぎてて。スターの意味。スターの意味が全くなくなっちゃう。お、まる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 。あ、結局いけなかった。何も倒せなかったよ。まあ上にはいけるね。はい。クラブね。はい。あ、鍵がありましたね。上は？塞がってます。さあ、まずはステージ値。1っていうのかな？クリア。ウェイ、ビタミン B2。なんか上もいけそう？生徒派っていうんだから入っても大丈夫なんでしょう。なんかボーナスっぽいイメージ。あー、そんな感じですね。やっぱそうだよね。いいですね、緑の悪魔。そういえばさ、動画のコメント欄で俺緑の悪魔っていうのを、あー、タイトルでさ、そんなやつをやったんだよね。緑の悪魔って実況者は言うけどみたいなステージやったんだけどさ、その時にお前そんな緑の悪魔みたいな発言してなかったよねっていうコメントが来て、
正直とても困りました。俺の動画見てくれとは言えないからさ。でも前からだいぶだって名前変える前からもう緑の悪魔むしろやってたからね、俺がね俺自身がやってたからね。何を根拠に言ってるのかねと。いや、その方がまだ全然俺の動画見てなかったからでしょ、そうなったわけじゃん。びっくりしたわ多分動画見てないだろうにそこまで言うかみたいな思わず笑ってしまったけど、ほんとファイヤーになると俺すぐ食らうんだよな。わかったわかったわかった、もう長い。はい、オッケー。これどうすればすぐキャンセルされるのかな。距離を走らせるのかな、ちげえのかな。あー、距離かな。いや、ちょ待って、そういうのやめよう。はい、ざま。え、こいつ緑のな出すんだ、知らなかった。そしてちっこくなってしまいましたが、お、なんか面白そうなところについたね。せっかくなんでコイン取っときましょう。よし、土管に入りまして、これで表面かな。さあ、こっからが真骨頂ですね。被弾しないように最新の注意払って、注意払うのが遅いんだよなオッケー。うわ、危ねえ。ファイヤーか。あー、なんか入れますね。いや、てか入るんだねこれね。さあ、最後クッパ戦ですね。あー、いけない。あー、厄介な時はドアに入るっていう手もありますけど、これ上から抜けるよりさ、ジャンプを待った方がいい気すんだよな。クッパの大ジャンプがそのうちあるんで、それまでちょっと耐え忍んだ方が。あ、これめんどくさいですね。多分そっちのがいい気すんだよな。ジャンプしたすぐ後はジャンプできねえだろ。よっしゃー、結局こうなりましたいいね、こういうなんか正統派マリオはやっぱいいよね、楽しいよね。よし、じゃあこの動画をこれで終わりましょう。いやー、お疲れ様でした。あ、そういえばね、新しいコース作ったんだよね。交際リーこちらとなってますんで、まあ知りたい級の練習をやりたい方はぜひどうぞ、ここで遊んでいただけたらなと思います。では最後まで動画見てくれてありがとう。チャンネル登録お済みでない方はぜひチャンネル登録お願いします。それでは皆さんご一緒にアディオスアミゴー。